おはようございます。こんにちは。こんばんは。シロラモンです。はい、最近間伐をいっぱいしてこの通りです。伐採した後このように木だらけです。今日もどんどん木を切りました。もういっぱいこうやって木を切ってます。そうそう、何か見つけたキノコがあります。さあ、これは何なんでしょう。なんかこの真っ黒いキノコができてます。ここはちょっと白いのもあります。猿の腰掛けでしょうか。